彩で松ぼっくりを描くには、バーントアンバーで上から下へ筆の形を使って雫型を点々とだんだん広く作っていきます。真ん中は縦に、外側は斜め外向きに形作っていきましょう。一番下は平らな感じ。出来上がったら二つ目も同じように、筆を寝かせて松ぼっくりの輪辺を描いていきます。湯がき終わったらペインズグレーなどを混ぜて、少し濃くした茶色で輪辺の根元に影を落としていきます。まだ絵の具が乾いていないので、ちょうどよくにじんでいきますね。影を入れ終わったら、今度は細い筆に持ち替えて細い枝を描きましょう。小さなコブも入れて、バランスよく配置できたら、今度は松の枝を入れます。サップグリーンに少しバーントアンバーを混ぜた色で細い葉を入れていきます。それから普通の葉っぱも足しましょう。出来上がりです。皆さんどうぞ良いお年を。